こんにちは、八ヶ岳スタイルです。七色唐辛子の元ができましたので、これから工場をやりたいんですけど、でもお客さんがいないとね、なんか間抜けなので、今日は我が家のお客さんを厳選して来ていただきましたね。まず福ちゃんね、福助の福ちゃん、それから後ろは仏さん、それから福ちゃんの隣のね、今お去ること30年前にお友達、赤ちゃん友達だった人が遊びに来て、藍染めの髪の毛のね、あれは藍のウールなんですけど、それをあげたら、こうやって次来た時にこの愛子ちゃんを作ってきてくれたんですよ。で、その子ね、愛子ちゃん ET ちゃんと仲良しでね、ET ちゃんいつも下向きでうつむき加減でね、シャイなんですね。それからなんかつぼつぼちゃんみたいなのとか、うちの子が幼稚園だかなんだかいつか作ったやつとか、あと後ろに陶器っていうか、まあお地蔵さんね、作ってみたやつとかね、あとはもどきちゃんね、円空もどきちゃんね、なんか桐の木で、柿の木で作ったら挫折して桐の木で作ったという、以上の方々を厳選してお呼びしてみました。皆さん、どうぞご清聴よろしくお願いいたします。はい、こんにちは、八ヶ岳スタイルです。ついにできましたんでね、お客さんもね、今紹介したように来ていただきましたので、それでは、まず 前工場というか始めさせていただきます。あーちゃん流七味唐辛子売り、七色唐辛子ですね、売りでございます。師走になりまして、寒くなってまいりましたね。師走といえば鍋物の季節でございます。大晦日になったらお蕎麦ですよね。そんなのに欠かせないのが七味唐辛子、七色唐辛子でございます。私はね、生卵かけご飯にも入れるんです。あとチキンラーメンね、そういうのもいいですよ、とか目玉焼きとかね、割と何でも合うので、皆さんもぜひいろいろ試してみてください。今では七味唐辛子というのが全国共通語となってまいりましたが、江戸では七色唐辛子または七色と申します。今を去ること1625年、寛永2年に両国八軒堀で漢方を営んでおりました中島徳兵衛という人が考案したそうですよ。入っているものは全て漢方だそうでございます。体に良くて美味しいという、まあヘルシー&グルメですね。大和の国で考案された元祖スーパーフードセブンカラーズでございますね。そういうありがたいものでございますから、そういうゆえんでしょうかね、神社仏閣門前などにで多く商いされておるようでございますね。まず浅草浅草寺門前、八軒堀有名ですね。それから京都清水寺門前七味屋、お隣信州善光寺門前八幡屋磯五郎、他にも成田山新勝寺とか大阪の石切神社なども有名ですね。祈願に訪れた参拝客が健康と実用を兼ねて購入して帰るというわけでございましょうかね。店によっても柚子が入ってたりとかね、まあアレンジしてあって、中島徳兵衛さんね、1625年からずっとね、2018年のまあね、世の中まで何百年か経ちまして、アレンジにアレンジ、日本中でいろんな人が七色唐辛子売ってますしね、その数だけいろんな種類の七色唐辛子があるというわけでございましょうかね。こういう私のようなのまで出てくるような始末ですからね、また私は私でちっとずつ変わっていくわけじゃないですかね。まあそんなわけで、今日は我が八ヶ岳スタイルばあちゃん流の七色唐辛子をご披露させていただこうと思います。はい、では始めますね。あー、ちょっとこれやっぱり唐辛子がね、来るね。ちょっと待って、ね、この唐辛子ちょっとこっち側に寄せとくね。まずは武州川越の名産、黒ごま、白ごま、マグネシウム、マンガン、カルシウム、ミネラル豊富、おまけにアンチエイジングのビタミン E がバッチリでございますね。はい、黒ごま、白ごま、これ白ごまでしたね。はい、それから紀州有田の名産、みかんの皮の粉、チンピでございます。まあちょっとこれもっとくる、これちょっと待って、これ閉めといてやるときだけ開けよう。はい、
なんか唐辛子がすごいね。はい、ではもう一回ね、紀州有田の名産みかんの皮の粉チンピでございますね。アレルギー症状の緩和、胃腸の調子を整える、おまけに血流が良くなるそうで、冷え症の方にはもってこいでございますね。東海道は静岡、山椒三年目の薬、誰が植えたか岩山椒、色は悪いが味見やシャンセ、朝倉山の粉山椒でございますね。デトックス効果、神経痛の予防に良いそうでございますよ。はい、粉山椒風味いいですね。次は大和の国はケシの実、生活習慣病の予防になるそうでございます。日光は麻の実、ミネラル豊富、必須アミノ酸全9種類を含有するという超優れものでございますね。九州へ参りまして、有明海の麻のり、口臭予防、血流も良くなるそうでございますよ、ね、血行促進、口臭予防だそうでございます。いいですね。トリを務めますのはまだ開けないで、我らがレッドペッパー、レッドチリペッパーですかね。江戸内藤新宿は八房の唐辛子の粉、生の鷹の爪をごま油でいった風味豊かな焼き唐辛子、いずれもカプサイシンによる疲労回復、むくみ改善、アンチエイジングでございます。これを入れますね。それで以上7種類7色の唐辛子の出来上がりでございます。以上 7色を、こう混ぜますね。シャカシャカシャカ、なんかね、こうやってシャカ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 って、私まああんまり上手じゃないからシャカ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 しますね。なんか人間ミキサーね、ダメね私まだね。修行が足りん、これからどんどん修行して、これシャカシャカうまく、この器もいけないけどね、ちょっと探してみよう今度な。シャカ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 、いいですね。はい、こちらをお客様の好みに合わせ、大柄中柄小柄いかようにも、調合させていただきますね。ちょっとお姉さん、愛子ちゃん、あんた ET ちゃんと仲いいわね。あなた方はまあね、ちっちゃいからね、小柄がいいね。ちっちゃくはないけどね、この中で大きい方だけど、小柄がいいと思うから、そうだね、ごまね、いっぱい入れときましょうね。マグネシウム、マンガン、カルシウムとかね、ミネラル豊富ですね。だからね、冷え性みたいだからね、血流良くなるっちゅうからね、これもちょっと入れときましょうね。朝飲みも、山椒か、山椒3年目の薬ね、目悪い、ちょっと入れとこうね。それから朝飲みもちょっと入れとくか、それからミネラル豊富ね、入れときましょうね。はい、これを混ぜて、朝飲みもね、ちょっとおまけに、はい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 、シャカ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 、これをちょっとちっちゃいレモン持ってきたよ、あなた方用にね、今日はね。はい、小柄ができましたね、小柄ね。はい、小柄、はい、持って帰ってくださいね。ET ちゃんと2人で1個でいいでしょ、仲いいからね。同じとこ住んでんじゃないの、まあいや。はい、で福ちゃんね、福ちゃんは中柄がいいかな。あとお酒飲みすぎてないね、生活習慣予防で、ちょっと私ね、おまけで朝飲みいっぱい入れといてあげるね。それからちょっと唐辛子足しましょうかね。焼き唐辛子がいいんじゃない、風味一番、焼き唐辛子ね。いや、唐辛子の方がいい、両方入れとくかね。ちょっとね、唐辛子をガバッと入れたよ、ガバッと、ね、ちょっと入れすぎた。じゃあ焼き唐辛子入れるのやめようかね。これ混ぜるときはこっちの方がいいね。シャカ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 、中辛ね、福ちゃん中辛よ、覚えておいてね。福ちゃん中辛作ったからね。はい、どうぞ持って帰ってね。いっぱいやるときにね、これね、お酒に入れちゃダメよ、鍋物とかね、好きなものに入れてちょうだい。はいね、はい、どうぞ。それから仏さんたち、いつもお勤めご苦労様でございますね。4月に入って忙しゅうございますでしょね。寒いしね、いっぱいね、カプサイシンによる疲労回復、むくみ改善、アンチエイチング、じゃあね、ちょっとね、大柄にしますね。大柄ね、これと焼き唐辛子も入れると風味豊かですからね。これも入れてね、ピッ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 、頑張ってくださいね、寒いけどね。はい、ではね、代表で、円空もどきさんにね、一つ渡しときますね。はい、
後で皆さんにもあげますからね。はい、どうぞ。じゃあここやろう、はい、それでお地蔵さんたち仏さんたちにも渡しましたね。皆様どうもご清聴ありがとうございました。なんかみんな寡黙だね。まあいいかね。ちょっとこの唐辛子はね、締めとくね。ちょっとなんかすごい結構くるんですよ。はい、では世間の皆様も七色唐辛子で良い良いお年をというか、まだまだこのばあちゃんの田舎暮らしの YouTube は続くんですけど、頑張りますよ。これからね、シュトレンとかいろいろやりますね。あ、それでね、この着物ね、着物ね、これは私がこういうふうにね、全部端切れを合わせて一枚の半物みたいにして仕立てたんだけど、この前も言ったけどね、これはこうやって2枚を重ね合わせて、合わせは私はねできないから、多分難しそうだし、だって着物を習ったわけでも何でもなくて、本見たりして作ってるだけなんで、だからこれ二重にしたのを1枚の布みたいにしてガーッと作っといて、それを切っていって作ったんですね。だけどよかったら私皆さんと一緒にこういうの染めるのはね、いくらでもできるし、とかあとお洋服のね、お洋服のね生地でもいいと思うんですよ、とかね、あればみんなで、男性用もね、男性の方も作ってもいいと思うし、あとはボーイフレンドに作ってあげてもいいし、旦那さんに作ってあげてもいいじゃないですかね。みんなで簡単にね、ちゃっちゃかちゃっちゃか、これはつったけなんですけどね、つったけにしてもいいし、つったけもね着やすいよ、すごくね、イエイイエイとかいう感じで、これはちょっといろいろ考えて、男性用のこんな風にも筒袖にして作ったりもしたんだけど、まあそれじゃああんまりにも野良着ならいいけど、着物風にやっぱしたいなと思ってこうやってみました。で、型紙作って売れば楽だからね。でこれはまあ言ったようにね、チベットの人のこの幅をこう3枚縫い合わせて、この柄はねストライプの柄いろいろあるんですよ、チベットの人のね。でこれを柄をこうやってエプロンを作ってたんだけど、これがすごくね、私がネパール行った時買ったんですけどね、すごい気に入ってるんですよ。これ厚さ的にもちょうど半幅帯によくて、でこれじゃなくてもいいじゃないですか。なんかあ、半幅になりそうだなっていうのを見つけたら、そういうのでやってもいいし、あとはクローバーの先折りでね、折ろうと思ってます。半幅を見たらなんとか折れると思う。長さがね 3,4 メートルいるんかな。だから整形しなきゃ、クローバーのやつだとちょっと整形は無理だから、整形はちょっと台は作った方がいいと私思ってるんですよ。だからまあそういうのも含めて、来年は簡単にね、ちゃっちゃかちゃっちゃか。だからこれ私今これ T シャツ着てるけど、フリースみたいなの着てもいいじゃないですかね。あとは二重に着てもいいし、私はね紬着るときは今一緒に着てんですよ、人よね、とかもいいと思うしね。みんなで簡単にちゃっちゃちゃっちゃ着物着ましょうね。大和なでしこといたしましては、私だって大和なでしこって言っていいんでしょ。ばあちゃんダメなのかしら、わかんないけどね。大和なでしこ、大和なんていうの男の人、わからんけど、じゃ大和なでしこじゃない人もいいよ、アメリカンでもいいしね。あと何わからんけど、タイランチャイニーズでもいいしね、何でもいいじゃないですかね。着物着ないですか、楽しいじゃんね。簡単にね、納豆、わら納豆を作るのと、予定としてはね、納豆、シュトレンはもう取ってあるから、それから花豆と花豆ゼリーね、このぐらいしかできんかな。もっと したいんだけど、できればどんどんやりますね。というわけで、皆さん、よろしくお願いします。はい、じゃあねー。みんなもちょっとご挨拶、はい、どうもありがとうございました。あ、そうだそうだ、七味持たなきゃね、ダメよね。ちょっとすいませんね、エンクちゃん、ちょっとどいてください。あ、これここにこんなのあったら失礼よね。エンクちゃんこっち向けとかじゃんね。はい、
七味売りやりましたよ。七味売りでした。はい、皆さん、またね。七味。